ドラゴンクエスト 11S 実況プレイパート131やっていきたいと思いますと。クエスト、じゃねえや、クエリア後の回収、続きね、やっていきたいと思います。今回どっから行こうかな。石の村の復興がね、前回で終わったんですけれど、そうだなネドラですね。では、シケスビアに向かいましょう。あと多分ネドラくらいだと思うんだよね。これがまた結構強いんですよね。なんか多分純粋な推奨レベルだったら、あれですね。ニズセルファよりも求められてんじゃねえかなっていうぐらい。では参りましょう。初手の編成肝心だな。まあいっか。滑る。待ち望んだ我が主の復活とともに、かつての力が蘇ったわ。ロースの手によって湖に封じられたあの時の雪辱を今こそ果たさん。勇者よ、その体八つ咲きにしてくれよ。八つ咲きにしてくれるわ。さて、手早くキラポン巻いていきたいわけですが、聖女の初手キラポンを発動してくれなかったか。まあ、聖女は絶対キラポンですね。他特別こいつに感謝することないんで、スリーの前しときます。こいつは属性相性の剣もあるので、かなり本気は通りやすいんじゃないかなと。それはこだましなくていいね。でレディーファースト聖女で、私は後で、麻痺対策ができるのが結局シルビアとセーニャなんで、ここですね。よしよし。行くぞ。
3回行動が厄介だ。とにかくレディーファースト。どうぞ。ありがとうございます。順番的にもすぐ聖霊の番回ってくると思うんですけど、ベロニカが危ないな。回復食か。まあ、また来ましたね。キラポン。やっぱセーニャ、ベロニカ、マルティナと一緒にシリルを入れることでいろいろ回転が速くなる。ギラグレイド。はい、ルカに入れときましょう。それもこだましなくていいね。もうキラポン溶けそうだよ。あ、すぐシルビアのターン来るでしょう。ありがとう。リリーファーストします。私は後で。すみません。セーニャのキラポンを外すわけにいかんので、いいね。我に集合せ。ぶっちゃけベロニカがもう戦場にいる理由はあんまりないんだけど。潰れてしまえ。セーナ、力を。はい。ハッスル、ハッスル、それ。ほら、外してる。逃せ。もう痛い。潰れてしまえ。おお、よく耐えた、せんや。メラガイア。ああ、こいつ 0.5 倍か。グランダの方が良かったかな。押し切れ。よしよし。ではクレイモランに帰ります。よしよし。ぶっちゃけあれですね、あのアラクラトロの時の前座戦、あれが一番苦戦したかもしれない。結構あれ危なかったよね。
じゃあ次は、バイキングのちょっといきましょうか。彼女をね、助け出さないと。なあ、聞いてくれ。こんな時にすまないが、お前に大事な頼みがある。この扉の奥には俺にとってどんな財宝よりも大切な奴がいる。そいつをお前に助けてもらいたいんだ。そうしてあてもなく旅を続ける中で、俺は預言者を名乗る男と出会い、そいつからとある預言を受けたんだ。伝説の宝珠を集め、地の底で出会う勇者に力を貸せ。さすればお前の贖罪も果たされるだろうってな。こっちだ。この奥にあいつがいる。マヤ、お前との旅の中で俺なりに考えていたんだ。もしかすると勇者の剣の力ならこの呪いも打ち破れるかもしれない。頼む、お前の力を貸してくれ。どんな姿になってもこいつは、マヤは俺の妹なんだ。俺、不思議な夢を見てた。すごく寂しくて、怖くて。でも、最後はあったかい夢。その夢の中で、兄貴たち、俺のこと助けてくれてた。ごめんな、マヤ。いいよ、許してやる。予言は本当だったってことか。ありがとよ、おかげで俺の贖罪は果たされた。今度は俺がお前の期待に応える番だな。よろしく頼むぜ、相棒。
海賊の首飾り、まあ、別に最強装備の一角とかではないんですけど、神専用のね、装飾品ということで、まあどうかな。さてでこれ8でしょ、攻撃で言えば4ぐらいしか上がってないわけだから、いやとりあえずドロップ率アップ、一応これからね多分素材集めとかもしなきゃいけなくなると思うんでいいでしょう。よしよしよし、だいぶなくなってきたかなということで、ちょっと待って、俺持ってたっけか、ちゃんとあるな。さて今回は例の金属地へ向かいましょう。引っかかってうまく進めねえ。2本目の勇者の剣を作ることになるとはな。さあ手に取ってみろよ。行きました。
OK。で、これで、足りてるかな。あー、ヒヒーロー金がなかった。交換してこないといけないな。マリオの魂あったっけか。あるこの装備も前の装備もだけどさ、マントがあるせいなのか、装備してる武器が反映されないんですよね。そこがちょっと残念だなって思う。まあ、マントあるから多分ね、刀の背中に背負うような感じで刺しちゃうから、いろいろ再現できないんでしょうね。で、ヒヒロ金もらいますと。はいよ。はい、もらいました。では行きましょう。さあ、ではでは、コツコツ打っていきましょう。結構均等なんだけど、必殺は来ねえな。今来たか。今来られてもな。はい、ねか。マジかよ。足んねえのかよ。いやー、まあ、しょうがねえか、プラス2。まあ一応ね、勇者の剣回を最強武器として扱う予定は今回ないので、いいんだけど、だしな。間違えた、もったね。さあ、プラス3目指して。
今回チャージ早い。もっとギリギリで使おう。超米打ち、よし、これで勇者の剣回が完成。はい、というわけで一応これで、一通りの、クリア後のイベントを見ることができたはずです。攻撃力全然違うな。はい、ね、攻撃力全然違うね。さて、それではですね、一応今回はここで、一区切りとさせていただきますが、次回から、まあ、ニスゼルファにはおそらくもう挑めるんですけれども、試練の方がまだいくつか残っておりますので、そちらも片付けていこうと思います。はい。では、ドラゴンクエスト 11S 実況プレイのパート131、最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画でお待ちしております。それでは皆さん、まで見ていけるな。